はい、りょうです。今回はAmazon で購入したこの iPhone XS 用のこの液晶ガイド付き保護フィルムの開封&商品紹介ね、やっていきたいと思います。今回もピョーコとマユの参加ですね。こちらですね、ちょっとこれ読めないな。iPhone 11って書いてるんだけどね、 iPhone 11 Pro ガラスフィルム iPhone XS 用フィルム強化ガラス液晶保護フィルムガイド枠付き2枚セットですね。自分できたらスマホに貼る液晶保護フィルムはガイド付きのやつ選ぶようにしてるんですよ。iPhone 8 の方もガイド付き買ったんですけど、あれはね3枚セットだったと思うんだけど、1枚はもう今使ってる今 iPhone 8に貼ってて、でもう1枚はおふくろ iPhone 6S に変えさせたんで、今までガラケーだったんで、これ iPhone 8なんだけど iPhone 6とか7にも合うんですよ。でもう1枚はまだ予備で残ってて、で iPhone 8をちょっとその保護フィルムがちょっと割れてるんですよ。ひびが入っててちょっと替え時かなと思って、こちらですね。なんかオレンジの枠になってますね。いつも普通は黒なんだけどね、オレンジいいですね。対応機種も結構全種類のあるんで、結構ラインナップも豊富で、指紋防止、高透過率っていうのかな、貼り付け簡単、ほんとガイド付き全然違いますよ。やっぱり普通に貼るのよりね、あれ難しいから。これね、俺今もちょっと安くなってるんですけど、764円、800いくらか買ったんだけどね、俺が買ったのはAmazon アウトレットっていうやつですね。お客さんが返品したりしたりとか、あとAmazon の倉庫でちょっと落として、なんかなんていうの、パッケージの箱とかがちょっとシワが入ったりとか、そういったのも中古になるんですよ。それで Amazon アウトレットで安くで提供してくれるんで、680何円かで買ったんですけどね。これブルーライトっていうのもあるんですけどね、これはちょっと値段高いんで 1000円超えるんで、これはね、もともとの液晶保護フィルムにこの枠がついてるタイプですね。これも1000円超えるんで、俺は買ったのは普通のやつですね。早速ちょっと紹介していくか。ちょっと暑いですね、沖縄なんだけどね、今日28度ぐらいあるのかな。今撮ってる日時がね、4月23日か、土曜日なんだけど、時刻が4月23日土曜日14時47分ですね。ちょっとこれ今日届いて、いつも俺電話するんですよ、黒猫大和に。何時ぐらいに配達してくれるのかなっていうことで、午前中一応伺うっていうことで、ちょっと他のやつもちょっと商品買ったんで、ここですね。もう一つは背面のやつも買ったんですよ。あれもまた紹介するから、これじゃないかな。これですね。Amazon 基本的にプチプチに包まないから、これですね。一応後で開けるか。ちょっと番号載ってるな。これちょっと剥がした方がいいんできたら、ちょっとダサいから
今日ちょっと4本取らないといけないね。これとこの液晶のフィルム、保護フィルムとガラスフィルムと背面の保護フィルムの紹介と、あと両方、あとその2つの貼り付けのやつちょっと取らないといけないんで、これですね、検品済みって書いてます。アマゾンアウトレット、これちょっと開けるんでね、こういう感じで、後で、一旦止めないでいいか。ちょっと一旦止めますか。これちょっと開けるのでちょっと時間かかるみたいなんで、今もこれ使ってカッターナイフで切ったんで。アウトレットだと新品だよこれ、はっきり言ってよ。まずテーピングされてますね。カッターで切ろうかな。いいか。結構硬いんだよなテープが。テープ、あ、これか。ほんとこうやってさっき止めたんだけど、分割になるとつなげないといけないからね、ちょっと手間がかかるんだけど、これはなんだ、スクリーンポート、これはなんだろうな、あれだな、拭くやつだな。こういったメガネ拭きみたいな、これがガイドになってますね。一旦外そうか。最初からケース外しといた方がよかったかもしれない。これこうやって合わせて、上下どっちでもいいんだ、どっちでも一緒なのか。こうやって合わせて、なるほどね、こうやってロックされるんだな、こうやって。あれ？あ、上と下あるわ。これ逆に張ってるな。はめてたな。こうトップってあるけど、ここが上になってるね。あ、こうだ、こう、今だ。なんか。すぐ外れちゃうね。こうか、こういう感じでいますね。でこれでそのまま貼ればいいっていうことなのかな。なるほどね。でここ下がなんかおかしいな。ちょとりあえずこれで、これでしょ、こういう感じで貼り付け手順の説明ということで、取説入ってますね。1、アルコールパッドとクリーニングクロスを使い、液晶画面の汚れやホコリを拭き取った後、アルコールが乾いたことを確認、ご確認ください。2、ダストステッカー、これシールは使わない方がいいですよ。シールの後でなんていうの、貼ってもなんかいっぱい気泡がなんかできて、前 iPhone なんだったかな、 iPhone じゃない、 Fire HD8 かなんかで
だったから結構あれは良くないですね。ダストステッカー、ホコリ取りシールを剥がし軽く叩くようにして液晶画面に残っている微細なホコリを取り除きます。3、ガイド枠の位置を合わせてスマートフォン本体に装着し再度ホコリ取りシールで念入りにホコリを取ります。4、接着面を下にした状態で保護シールを剥がしガイド枠の上側に沿ってフィルムをゆっくり下ろしてから軽く押さえるとフィルムが吸着します。フィルムにより保護シールの代わりに台紙の場合もございます。その場合はフィルムから台紙を剥がします。5、フィルムが吸着したら端末本体とフィルムを軽く押さえながらガイド枠を外します。残った気泡や浮きは付属のクリーニングクロスを巻いた指で優しく押し出してください。貼り直しも可能ですがその際粘着面に指や爪が触れないようご注意くださいということで、これが2枚入ってますね。ガラスフィルム、これついこれ貼っていくんでこんなもんだろうか。2枚入ってるんで最後はちょっとこれちょっと急いでますんで、これは何だろうな、これに一応入ってるんだ。これ開けようか。一応いろいろウェットティッシュとかシールとか入ってるんじゃないかな。こういう感じで入ってますね。これ必ず入ってるから、この3つ、これはウェットですね、ティッシュで、これがシール、これ使わないから、でこれがメガネ拭きですね。これも使わないな。これがあるからさ、ちょっと並べないといけないですね。ちょっと並べるんで、どういった感じで並べようか。こういった感じで入ってるっていうことで、こういう感じでいいですか。って感じで、はい、以上にしたいと思います。今回Amazon で購入したiPhone X 用フィルム、強化ガラス、液晶、保護フィルム、ガイド枠付き2枚セット、Amazon アウトレット品の開封&商品紹介の方ね、やっていきました。あとよろしければチャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。次、背面保護フィルム貼るんで、背面保護、ガラス保護フィルムの開封&商品紹介やっていくんでね。はい、失礼します。